三原駅に到着したんですけど、三原からは一旦新幹線でとりあえず姫路まで行きます。もう小倉を出発してから約6時間も普通電車に乗り続けてきたので、さすがに飽きました。正直僕はあんまり普通電車好きじゃないですね。やっぱり新幹線か特急が向いてます。姫路に到着です。姫路からはまた在来線で頑張ります。ご乗車ありがとうございました。まもなく京都です。お出口は右側2番乗り場に着きます。湖西線普通大井前行きは3番乗り場から10時。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は関空特急はるか50号前原行きです。止まります駅は大津、石山、草津、森山、安、近江八幡、彦根です。自由席ははい、さっき京都から米原行きの特急に乗り換えて、もう次が終点の米原です。最初京都から乗った時、この車両には他に3人ぐらいお客さんいたんですけど、今は僕貸し切りです。この車両多分ね、もう他の車両にもほとんど人乗ってないですね。もう間もなく米原に着くらしいので、そろそろ準備します。米原から名古屋まではまた普通電車と快速電車を乗り継いで頑張って帰ります。だいたい米原から1時間半ぐらいかな。
はい、ということで無事に名古屋に到着しました。小倉を出発してから約12時間、だいぶ長旅で疲れたんですけど、たまには節約してこういう旅もいいんじゃないかなと思います。それでは今回の旅はこれで終わりになります。ありがとうございました。